ポーターのキャメイさん。はいはい。最近ではレポーターがかわいすぎてゲストがかすんじゃうよという苦情がちょっぴり多いらしく反省している現場レポーターのエリザベスキャメイです。なるほどね、大変だな。今週は新曲をリリースするあの方に迫ってみたいと思います。お楽しみに。私もそうですけど、可愛く生まれてくるといろいろ大変なことがあるんですね。みんながみんなで暑さでやられてますね。これ現場のキャメイさん。ああ、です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 。そろそろ出番なんで準備しといてくださいよ。OK ですか？はい、お願いしますね。何やってるの？お、おいおいおい、ほら、何やってるの？はい、現場レポーターのエリザベスキャメイです。はい、どうも。はい、ですね、すいませんが今ゲストの方と連絡を取っていたんですけれども、え、連絡ってこうやって取るんでしたっけ？腕に通信機を持っていてお母さんとお話をするあの方ですよ。笑い声聞こえましたね。では登場していただきましょう。はい、もうあの人しかいない。水曜日に恋のテレフォンゴールを発売される阿部康美さんです。あー、ですですです、カメちゃん、カメちゃん、どうも、どうも。いけない、ダメだよこんなところで。何でしたっけ？そうだ、一緒にやめよう。バカじゃないの、あんたたち。バカバカ。この曲の印象的な振り付けなどありますか？振り付けあるんですけど、やっていいですか？はい。恋の、あの、カメちゃん危ないよ、そこ。あ、全然ピロリンピロリンっていう時にこうやるんですよ。ピロリンピロリンテレフォンゴールって。かわいい。恋のピロリンピロリンテレフォンゴール。え、ちょっと、カメさん、ごめん、私マジだけど邪魔。私ゴール見たかった今。ね、大丈夫、カメちゃん。はい、はい、ではここで恒例のコンビニ選手権。ちょっと待って、何のために？あ、何のために聞かないでください。あの、阿部さんが勝ったら PR タイムを10秒間差し上げますので。もうここのコーナーはキャメさんの暴走コーナーですからね。すぐ止められないですから。せーの、じゃん。阿部さん、やばい。阿部さんすごい、阿部さんすごい似合ってますよね。本当ですか？ごめんなさい、キャメイさんのアップいただけますか？あのね、あのね、誰が見てもカメちゃんの勝ちだと思うよ、これ。絶対そんなことなんですよ。阿部さんがつけたとこも見てみたいかな。ちょっと待ってて、リクエスト答えるよ。私、あの、お嬢様育ちなんで、あの、ヒゲが似合うわけないんですよ。そう、全然似合ってなかったよね。全然似合ってなかった。似合うわけないんですよ。だから、この勝利はもう。はい、大丈夫ですかね。OK ですよ。はい。始まって中継今日が一番面白かった。